戦国に宴あり。大好評を博したあの戦国バサラ3の新作が怒涛の進化を遂げてついに登場。総勢30名のヒーローたちが大集結。なんとあの松永久秀が待望のプレイヤー武将として初参戦。敵武将だったヒーローたちも余すことなく遊べるぞ。簡単操作で繰り出すスタイリッシュなアクション、新バトルスタイルに加え新たな固有技や連続攻撃もパワーアップ。切って倒して引きつけて回せ踊らせ吹き飛ばせ。明かされなかった真実、新たな展開が楽しめるストーリーモード。乱世の教諭松永久秀が求める至高の宝とは。竜の右目片倉小十郎が果たすあの日の誓いが明らかに。そして武田の忍び猿飛佐助が見せる闇の任務、謎の構想、天海が語る誕生。その他にもシリアスからコミカルまでかつてない多彩な戦国ドラマが描かれる。群雄割拠の醍醐味が今ここに。頂点を極めろ天下統一モード。新たな戦場が追加され合戦数もボリュームアップ。戦乱の日のもとに謎のつづら兵が出現。幸か不幸か、何が降るかは運次第。さらに一攫千金の戦国ドリームチャンスを搭載。君の金運を天下にかけろ。2種類の解放タイプを選び戦場に飛び出そう。戦国ブーストでヒット数を稼ぐか、戦国ドライブで攻撃力を高めるか。キャラクターチェンジができるタッグモード、さまざまなヒーローたちの連携で夢の協力コンボが実現。まだまだ語り尽くせない新要素が盛りだくさん。バサラパーティーは止まらない。粋な戦に粋な花、祭り囃子に歌えや踊れ、戦国乱世に宴あり。戦国バサラ3宴。2011年11月10日発売予定。なんと前作戦国バサラ3のセーブデータが戦国バサラ3宴へ引き継げる。さらに一部のデータは両ソフトに共有させて遊ぶことができるぞ。